10周年ということで、10年前皆さん何してましたか？オタクすずちゃんは思い出せないぐらい前だね。10年ってね、すず全然思い出せない多分高校生ぐらいだったと思いますはい、でね、本当に10年というね長い月日年月の中で、キャンディークロスは、2019年の3月にデビューいたしましたので、サウンドレック事務所には6年弱ということで所属してお世話になっておりますが、今後ももっともっとお世話になりたいと、まだまだねたくさん居座り続けてサウンドレックにお世話になりたいと思っております。なんならサウンドレックのお世話をしますので、やばい、ちょっとやばい、あんまり言わんがいいかもしれない、こういうことはい、しますので、これからもねぜひキャンディークロスのこともよろしくお願いします。で、さっき今日のセットリストなんですけど、楽曲は、サウンドレックの歴史を彩ったアイドルたちの楽曲を、させていただきました。で、ちょっと盛り上がりがねそれぞれの曲でちょっとそれぞれ違ったんですけどもね、知ってる曲ありましたかね。この後も皆さんで、最後のねラストスパートは高梨すずのオリジナル曲2曲で締めたいと思いますので、皆さん最後まで、手拍子とかもねしていただけたら嬉しいです。それでは最後まで楽しんでいきましょう。次の曲聴いてください。最後
それでは以上、キャンディークロスの高梨すずでした。最後まで楽しんでいってください。ありがとうございました。